では次にブルース、ボサノバなどの2-5を演奏します。ブルースは12小節という構成になってますので、その中で出てくるさまざまな2-5を研究してみてください。では次に、変拍子の上での2-5の演奏を練習してみましょう。変拍子といってもやはり、スイング感はとても必要なもので、スイング少し跳ねて吹くということを意識しながらトライしてみてください。
今回、ここで取り上げたフレーズは、ほんの一部に過ぎません。このフレーズを何回も何回も反復練習して、サウンドやリズムパターンを身につけることによって、今度は皆様の中から、オリジナルのフレーズがどんどん出てくるようになると思います。頑張ってください。